こんばんは、まーさんです。前半から見てくださっている視聴者さん、ありがとうございます。ほな、バーサススーパーマリオブラザーズ初見の後半行くで、この動画、よかった思ってくれたら、チャンネル登録に、コメント、高評価、頼むで。6-1ってこんな感じやっけ。もう全然覚えてなかったので、気分は完全なる初見ステージ。あ、それでもあの辺にワンアップキノコがあったのは覚えている。そう、ファミコンならね。ない。そう、ないのだ。希望を持つのはやめよう。ワンアップキノコはない。絶対だ。なんか、だんだん思い出してきた。6-1。だいたいこんな感じだった。そんなに変更はない気がする。6-1クリアしました。なんやかんやで楽しかった。そして、ワンアップキノコはない。この世にない。絶対だ。6-2は、深い森の中のようなイメージ。パックンフラワーがようけおるけん、植物関係でそんなイメージがするんやろうな。キノコ、お宝じゃあ。取った後のこの安心感。豆の木、登ってコインしたいのを。あれ、これ、どうやって登るん？消えちゃったじゃないですか。やだ。10コインやと思ってました。スターやったか。やばい。ジョイコンのバッテリーが切れるとか警告来とる。そんなゲーム外のアクシデント。焦るんじゃない。ジョイコンのバッテリーぐらいで。6-2クリアしました。ひとまずジョイコン充電するので休憩入ります。これから30分ぐらいスイッチ本体に挿して放置しとったんが終わったん。ジョイコンの充電終わったので再スタートです。幸先悪めなスタート。緊張の糸が切れたんかいな。いきなりギリジャン要求されとるみたいで怖いよな。ほいほいほいっと軽快に進んどる。向こう岸が見えませんが、亀を踏んで進むのが前提って、ここはマリオ2回の。6-3はだいぶ難易度強化されとるな。ついに牙を向いてきたんか。あっと、ここは上に行くべきやった。このジャンプは危険な予感。リフトに頭ぶつけてもた。やっぱ危険やったか。上行きたい意識がコントロールを迷わせた。自信喪失するレベル。ここはガチのギリジャン要求やった。次こそ、行くで。キノコ美味しいです。上の島に飛ぶために天秤を操作して、そこ、
落ちるんかいな。勢いでギリジャン成功した。さっきのギリジャン成功させたので、もうこの勢いでクリアするぞ。6の3クリアしました。このステージは、なんかマリオ2っぽい変更されてて難しかった。でかマリオやと、頭ぶつけて落ちそう。ははは、ジャンプ失敗。ちびマリオで気を取り直す。なんですかこれ、スーパーマリオのクッパ城でこんなところなかったよね。マリオ2っぽい変更、むずいやつ。キノコうまいです。これはもう完全に新作ステージ、完全に初見プレイ。はい、焦って飛びました。もう無理です。焦るんじゃない。フラワー食べてクッパを分からせたい。先にこっちが分からせられました。さあ、分からせられたけど、気合い入れていくぞ。ここはさっき見た慎重に助走をつけてジャンプしたら問題ないやろ。知らん初めてのステージを遊ぶのは楽しいもんやで。ここは下に決めよう。すぐに上段行くけど、下から行った方が安全や。急いでしまった。キノコ奪われてもた。もうちょい見とけばよかった。次は慎重に行くで。このタイミング、ジャンプや。よっしゃ、ここまで来たら、クッパを分からせてやる。焦った。分からせられた。またここで。落ち着きなさいな。まずは確実にキノコ取っとこ。食いつきは良かった。気を取り直して進もうか。丁寧に避ければなんとかなる箇所や。やっとここまで戻したぜ。分からせてやる。6の4クリアしました。この6エリアから本気を出してきたのか、だいぶこちらが分からせられる結果になりました。油断せずに進みたいと思います。狙い撃たれとりますやん。ここはキラーを褒めよう。キノコおいしいんやけんど、地味に追加されとる小穴がいやらしい。ハテナブロック、気になる。このアウト、罠に引っかかったようなもんやな。ハテナブロック、調べんと進むことにしよう。10コイン。あったけど、あの場所はあまりにも危険。キノコ奪われたキラーの狙い通りな動きやったな。ハンマーの折る床がすべてハテナブロック。全部調べるけど、多分キノコはない。俺、だいたいわかる。コイン100枚。美味しいです。そして、土管上のワンアップキノコはない。もう調べない。コインをコインしまくって、ワンアップを堅実に狙っていく方針。ハンマーに引き、地べたに直接折ったゴノニに比べると、だいぶ優しい。キノコを探そう。ブロック叩いて、
だがしかし、ここにキノコはない、そんな予感がする。と思って進んだら、キノコの予感がするブロックが現れた。もちろん美味しくいただきます。7の1クリアしました。案外手強かったけど、そこまでの変更はなかった気もします。そうか、海か。7の2は海ステージだった。で、めっちゃステージ変わっとる。完全に初見のステージ。ファミコンは2の2と全く同じだったので賞味の話つまらんかったけど、これはワクワクできる。そういや吸い込む力がファミコンより強い気がするんだった。次は気をつけようね。いやー、しかし見たことないステージは楽しいですな。イカの猛攻避けるんじゃ。気をつけようって注意したのにな。吸い込まれるし、フグの毒にはやられるし、そろそろ吸い込みの強さにも慣れてきた感じ。油断しなければやり過ごせる。フグさえいなければ、イカは海底に立ってれば襲ってこんし。怖いので下段に逃げましょうかね。やってもた。油断した。油断しないでって言ったのに。次こそ頼むんじゃよ。もう海は覚えた感ある。ちょっとそれは無謀なんじゃねえ。何やってんすか。反省した。もう今度こそクリアする。このサンゴゾーンはフグの出現具合で難易度がだいぶ変わる。今回は超優しかった模様。コインする余裕も生まれました。こりゃあ下段でコインだな。コイン。ええ感じや。最後で油断せんように。7の2クリアしました。全く新しい新規の海ステージ、かなり楽しめました。魚が飛び跳ねて襲ってくるおなじみのステージやけど、これまた新規な作りな気がするのでワクワクしとりますん。ハテナブロック、マリオ2ならまだしもスーパーマリオの踏みつけ力で叩くんは相当厳しい気がするな。しかし取りたい。マリオ好きにはたまらないシチュエーション。フグの猛攻が厳しい。隙だらけの背後からゴツンとやられました。高々と輝くハテナブロックの存在。あれが気になって、どうせ中身はキノコでしょう。分かっていますがやめられず、たくさんのマリオがサイならしていきました。ついに諦め、進む気になりましたかマリオさん。その気になれば、これぐらいのステージなど、楽しみながら進める。そんな風に考えていた時期が、俺にもありましたが、次のパタパタの動きが想定と違って、サイならしていきました。決別したつもりやったあのハテナブロック。しかし、己の信念を曲げることができんとに固執し、沼に沈んでいっとりましたわ。ほんで、ついに実を結ぶ。まあ、ただのキノコなんやけどね、初めっから分かっとりました。キノコ美味しいです。はあ、もうキノコ取られたんかいな。もうあれやで、気になることは消化したけん。何も気にせずに、慎重に進んで、気張って、クリアーシーや。おや、ノンストップで疾走かいな。めっちゃ大胆にフグの隙間を走り抜けて進んで、7の3、クリアーしました。
このステージはあのハテナブロックの存在が全てでした。もうそのままべ退職ってのはありえんやろうけん、気をつけて進もうか。これはやばいやつや、小学生の頃全然わからんとループしまくったクッパ城や、ファミコンと同じルートやったらええけど絶対に違うだろう、絶対にだ。適当に進んでみたけんど、やばい、ちゃんと考えて一つ一つルート潰していかんと進めんぞ。いろいろ試してみた結果、下上のルートが正解だったみたいや。さて、次のルートも一つ一つ試していくしかないか。上ばっかりが正解でないのは分かっている。分かっとるんや。真ん中から上、真ん中から下などいろいろ試しとったんやけんど、タイムオーバー、これは長期戦になりそうやわ。スタートに戻った。初めのルートはすでに判明しているはずなんやけど、なんかこれは調べるん大変そうやなとか思いながら再スタートして記憶が飛んでしもうたんか、めちゃくちゃなルートばかり進んどる。ピンポン。なんや、お客さんかいな。ちょっと玄関行って対応してくるわ。待っといてな。はい、帰ってきました。アマゾンの荷物やった。配達員さんご苦労様です。ほな、気を取り直して、と言いたいところやけど、まだまだ混乱しとって、初めの迷路を越えられずにタイムオーバー。一息ついて冷静になって、なんとか一つ目の迷路は越えたんやけど、二つ目の迷路が全然わからん。一つ一つ潰して進んどるつもりやけど、どないなっとるねん。これ。もしかしてここ、下が正解。そういや、なんかちょっと気にはなっとったんやけど、ちらっと、そんなことを思いつつも、まさか、初めに通る1回目しか通れんルートが正解とか、そこまで殺生なことはせんやろう、と、試しにしたルートにチャレンジしてみるでそやな、やっぱいけんよな。そんなこんなで、もう、完全に、迷路に飲まれてしまったのでした。なんやろ、全然わからん。もう、諦めても、よい、ですか。はい。諦めました。カンニングしてきました。くそ。やはりここ、下が正解。1回目に通るときしか正解のチャンスはない。殺生な作りやったわ。ほんで、真ん中。上、真ん中、下。めっちゃ細切れに選択せんとあかんけど、やっぱ、初めの下通らんとあかんのが残酷すぎる。クッパの炎、やっとたどり着いたぜ。成敗じゃあ。やりました。7の4。成敗しました。迷路がクソむずすぎでした。絶対にワンコインクリアさせないという強い意志、ビンビン伝わってくる感じを味わわされました。ついに来ました。最後の8ステージ。ここまで見てくださった視聴者さんはどれぐらいいるのか。そんな変わっとる人たちにありがとうを言いたい。あ、ちょっと待って。話の途中やけど、ここにワンアップキノコが。ありません。ありませんでした。ワンアップキノコはない。絶対にないのだ。そうそう、さっきの話やけど。話しながらやっとったらさいならあしてしもたわ。ほんでな。また、ケアレスサイなら。あれ、何の話しよったっけ。そうそう、さっきの話やけど、ありがとうを言いたい。ここまで見てくれて、ありがとう。ほんで、もうちょっとだけ続くんじゃよ。多分あと8分ぐらいでしょうか。ここまでなんとか頑張ってきたので、最後まで駆け抜けたいと思います。ほう、ゲームに戻るわな。何回もんところは、そんな派手な変更は見当たらんで、小学生の頃に何回も遊んだステージなので、変更なければ余裕やと思います。10コイン、しっかり取っとこう。もうすぐ1アップや。
そうそう、1アップといえば、ここで、お詫びと訂正入れとくわな。さっきまで探したワンアップキノコ、この世界からなくなった。絶対にないと言っていましたが、ネットを調べた結果、1の1の他に、3の1と、5の1、7の1に、あるそうです。先ほどまで、血眼で探しながらも、ないと決めつけ、虚空を叩くその姿を見ていたと思いますが、ワンアップキノコが出る条件を忘れていました。あ、ちょっと待って、お詫びと訂正の途中やけど、8の1クリアしました。あれ、このステージ、ファミコンと全く一緒よね。最後やし、気合い入れとる思ったんやけど。申し訳ありません。お詫びと訂正の途中でしたが、面クリアを見逃すわけにはいかず、途中で止めてしまいました。では、続いて、お詫びと訂正に戻りますが、あ、ちょっと待って、ワンアップキノコ。ない。やはりない。ワンアップキノコはない。絶対にないのだ。覚えておけ。希望は最後まで打ち砕かれた。しかも、この意地悪極まりない変更。足場がなくなっとる。あの緑のワンアップキノコを消滅させただけでは飽き足らず、普通のキノコを取ることさえ、許されないのだった。あ、普通のキノコ。キノコ、美味しいです。お詫びと訂正、でしたっけ？何でしたっけ？そうそう、ワンアップキノコが出る条件ね。申し訳ございません。お詫びと訂正に戻ります。続いて、ワンアップキノコが出る条件ですが、クッパ城の前のアスレチックステージ、あそこで全てのコインを取ってノーミスでクリアする、この条件を満たさないと、次のステージの隠しワンアップキノコは出てこないのです。説明の途中ですが、もうすぐクリアですね。何があろうとも、面クリアだけは見逃すわけにはいかんもんで、8の2クリアしました。まさかのワンアップキノコが普通のキノコで、それを取ることも許されない、恐ろしい変更がなされているステージという印象が強かったですね。さて、先ほどから続いている、ワンアップキノコが出る条件ですが、説明の通りで、小学生の頃にその条件は知っていましたが、もちろんそんな条件、すっかり忘れていたわけで、亡くなったものと決めつけての狼狽、お見苦しい声を聞かせてしまったことを、ここでお詫び申し上げます。はあ、ここでフラワー出るんちゃうん。出ない。厳しい。次のハンマー地帯に期待しとこう。ハンマーブロス。2匹を倒して、フラワー欲しいの。おお、出た。これを待ってました。もう絶対手放さんけんね。何もないやろうけど、一応ブロック調べときたいのは、ゲームスキッコのサガや。タイムが少ないけんど、全く焦る必要はない。なぜなら、こちらには、フラワーがあるから。コインする余裕すらある。これもファイアフラワーのなせる技。焦るんじゃない。普通に進めばいいんだ。8の3クリアしました。パワーアップが1箇所少ないという、鬼畜な変更がなされていましたが、前面からキノコを温存していたので、なんとか虎の子、ファイアフラワーを手に入れることに成功しました。泣いても笑っても最終面です。どえらい鬼畜な変更がされていることが予想されますが、めげずに、ファイアフラワーの力を存分に見せつけてやりましょう。小学生の頃、何度も、もう飽きた後でも陥落させてきたこの8の4のクッパ城。今の感じやと、変更がほぼなさそうなのであれば、これはもう勝ちは我が手中に入れたも同然。ブロックの位置が高い。小賢しい変更を入れてきたで。しかし、7の4の時の殺生な変更に比べれば、随分過ぎるほどに優しい、
最終ステージでこれは一体どういうことやねん。もうほとんど癒しステージとも言える水中、ファミコンと一緒やないかい。ファイヤーを持った状態でこのステージ構成、これはもういただいたと思ってええやろ。雑にはならんようにせんとな。土管の上にサンゴ追加、ハマり防止用やな。最後の守り、ハンマー、こっちはファイヤーじゃ。ラスボス、本物のクッパ、成敗じゃあっさりと倒してしまった。そして気になるブロック群。こんなところに絶対何もない。何もないけど壊したくなるよね。満足した。行くで。8の4クリアしました。7の4の記憶があったので、どんな鬼畜な変更や殺生なループ面が構築されているか戦々恐々やったけんど、以外や以外途中の隠しブロックが1個分高いだけで、他はファミコンと同じで小学生の頃の記憶をフル活用してクッパどもを蹂躙したってありましたわ。相変わらずこの頃のピーチ姫、顎が外れとりますな。この演出はマリオ2の時のやつやん。ゲーセンでこんな感じでエンディングあるのもいいものかもね。で、ゲームオーバーかいな。さてさて、このくっそ長い動画を最後まで見ていただいた視聴者の皆様、ありがとうございます。わいは、VS スーパーマリオは初めて遊んだけど、いろんな面を遊ぶん好きやけん、かなり楽しめたわ。ほな、今回はこの辺で、また次回のマリオゲーでお会いしましょう。さようなら。チャンネル登録、頼むでー。アフィー。音声は、ボイスボックスというソフトの遅刻メタンでした。